野良猫の昼間の雑学。昼間はお昼寝タイム。日中は日向や安全な場所でよく寝る。猫は1日のうち12から16時間以上寝る動物。涼しい場所探しのプロ。温度差を本能的に察知して快適な場所に移動する。人間の行動時間に合わせてることもある。野良猫は記憶力が意外とよく、ルーチンを覚えるのが得意。縄張りチェックも日課。昼間でも時々起きて自分の縄張りをパトロールすることがある。車のボンネットの中に入り込むことも。寒い時期の昼間、エンジンのぬくもりを求めて車のエンジンルームに入り込んでしまうことがある。猫バンバン運動はその対策として生まれた。